紙を回す。お降りの際はお忘れ物、どこもごめんよ。手を回すよ。
どうぞ。右より回避しております。ドアが閉じます。発生か。挙の薬物口頭でご説明ください。ドアが閉まります。ご注意ください。発生いたします。大阪町へ
け橋でそれてられます。
बगल के डोर पे वहाँ पे दो आना दो इतनी तरह से हाँ डेटा दो बार के नाम
到
周りにバスがいます。周りにお気をつけて。